またこのワッセルマンさんの歯車なんですけれども、ここですね、一番最初の部分、吸って吐いてのところが上手にできないと、もちろんこっから先、エネルギーの代謝のところまで上手に回っていきませんので、やはりここの部分に障害を受けている場合は、適切な対応が必要になってきます。で、今までのチャプター1の復習になりますけれども、呼吸不全のタイプとしましては、1型呼吸不全は酸素を上手に取り込めない酸素化不全、動脈血液ガス分析が60トル以下するとしましょう。これ酸素爆風ですね、チャプター1でお話ししました。大気中の含まれている酸素分圧から、吸入期にはちょっと減るよ。で、そこから換気して肺胞気吸ってって言って肺に取り込んだ時にだいたい100ぐらいになります。そこから